やーこれ軽自動車なんだ、すごいねめっちゃ楽しいじゃん。はい、こんばんは。唐揚げにはレモンをかけない男、カンパクダディです。本日のダンディファミリーカー、ホンダ S660。 はい、今回もファミリーカーではないですいやー、そのほら、あの家族を維持するためにはたまにはこういう車がね必要なんですよ。はい、一理あるでしょ。この S660 はですね、2015年に発売となりましたスポーツカー。発売前はね、あのビートの後継車種だぜ、やっと来たぜと盛り上がった人気の軽規格のスポーツカーでございます。今乗ってますけどね、だいぶビートの後継車種とは違うんじゃないかなという印象ですね。まあ後でちょっと話しましょう。乗り心地はですね、意外にもね乗り心地いいですね。フロントの突き上げ感はかなりマイルドです。で、あとはハンクラッチ幅っていうんでしょうか、ハンクラッチがかなりやりやすい作りしてます。エンストする気がしないですね。以前乗った S2000 と比べたらもう運転作用でですね、この車の一番のポイントはね、エンジンが後ろにあるというリアミッドシップレイアウトなんですね。もちろん後輪ですよ。なので走ってる時のね、重量比のバランスが素晴らしいですね。前後バランスが5対5というのは結構よくある話なんですけども、やっぱり走ってる時、右左にモーメントの力がかかるとエンジンが前後ろにあるから結構違いますね。面白いっすね。でもってリアに小さな窓がありますので、ここからですねエンジン音とブローオフバルブっていうんでしょうか、吸気音をね聞きながら走ることができます。使われている S07A エンジンは低回転からのターボの加給が始まるので、アクセル踏んだ瞬間からね鋭いトルクレスポンスが得られます。ちなみに S660 専用のものでございます。ハンドリングすげえなというか、あの曲がってる時のリアの安定感というかね、いいですね。クイックに素直にギュンギュンとライン取りができます。面白いね。まあでタイヤにつきましても、リアが19545幅の16インチタイヤですので、しっかり食いついてくれますね。あとステアリングシャフトは軽自動車の N 版のものではなくて、普通車のフィットのシャフトを使っており、ステア剛性もかなり良くなってます。やっぱりこれビートの延長上じゃないね。というかそもそも軽自動車じゃないでしょこれ、普通車作ろうとしてる感じがします。エンジンは高回転でぶん回す系のエンジンじゃないんですけれども、速度域がねもう軽自動車のレンジじゃないんですよね。どんな速度域でもまんべんなくパワーが出ますね。まあ、初心者でも乗りやすい、分かりやすい味付けにされているってことですね。軽自動車なんて物足りねえぜ、女子供の乗り物だぜっていう人、一遍乗ってみてください。これね、軽自動車って概念崩れるね。ここでサクッと内外装チェックしておきましょうかね。今回のボディカラーは今や廃盤となりましたプレミアムビーチブルーパール、プレミアムな浜辺の真珠ってことですねやっぱりね、ホンダさんはビビットカラーがね似合うんですよね。でオープンカーなんですけれども、剛性が高いのが特徴で、ボディ全体の約 60% がもうハイテンション鋼材を使っております。車のど真ん中のトンネル、センタートンネルを多重構造にして、でさらにエンジンとコックピットの間、バルクヘッドって言うんですけど、それも頑丈な仕切りにすることでめちゃくちゃ剛性を高めております。実は数値的には以前紹介した S2000 よりも目尻剛性高いんですよ。すごいですよね。さすが F1 畑の出身です。センター剛性のねこだわりがすごいですね、本田さん。サスペンションは前後ストラット、ホイールはなんと前後異形タイヤ、前が15インチ、後ろ16インチこれ軽自動車でやりますか、笑う。フロントフードがかなり低いのもミッドシップレイアウトならでは。ヘッドライトはお得意のクリスタル系のスワロフスキーとねコラボしてほしいですね。エンジンは直列3気筒 DOHC ターボ、排気量 658cc、 最大出力が64馬力、最大トルク 104Nm。 その他スペックはこんな感じです。どうぞ。 The power of the power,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  the power of dreams。フロントボンネットはダンパーシーツ、真ん中の箱はホロの格納ボックスです。唯一の収納スペースとなります。
ゃあ乗り込みましょう。オープンカーってね、この乗り込む前のワクワク感っていうか、今から乗り込むぞっていう感じがね、いいんですよね。乗り降りしづらいな。足元致命的に乗り込みづらいな。内装はもう軽自動車とは思えない感じになってますね。センターコンソールのスイッチ類は理路整然としていて、実にちょうどいい配置です。こういうのでいいんだ。シフト奥にも小物置きトレーと電源系がありますね。このね、左側のメッシュがね、地味にいい仕事していまして、このトレーが明るくなるので、トレーに何を置いたかっていうのがね、すごく見やすくなるんですよね。センターモニターには G メーター、重力メーターがございます。コップに水を入れて走る必要はなさそうです。おー、運転席コックピット感すごいですね。これいいね。ワクワクしますね。ドライビングポジションは軽自動車でもかなり良いです。すごくいいですね。乗り込みはめちゃくちゃしづらいですけど、ドラポジはすごくいいです。普通の軽自動車ってね、ハンドル位置を合わせると足が合わない、いやで逆もしかりっていうのが多いんですけども、これはいいですね。シフトノブの位置もちょうどいいですね。操作しやすいっていうのは大事なんだよっていうのを改めて痛感します。でシフトノブ、プリプリしたエビくらい使い古された表現で申し訳ないですけども、コクコクっと気持ちいいものでございます。ここにあるスポーツボタンを押すとメーターが赤くなってエンジン制御が変更されます。ブースト系も表示することができます。もはやこれは義務感。今回もお付き合いください。お父さん目線でダンディチェックしておきましょう。ベーシックな A タイプベビーカーは収納できるわけがありません。エアバッグの関係上、乳幼児を乗せるのは絶対にダメですし、乗せるとしたら4歳以上のこういったキッズシートが限界です。まあ、でもこれでもかなり窮屈そうですね。残念ながらこちらの車はファミリーカーではなさそうです。まあ、最初から分かってたけどね。はい、この後ドライブフィールドです。それでは運転しながら気になったポイントいくつか紹介していきましょう。リアの小さなウィンドウを開けると MR レイアウトのエンジンを切ることができます。まあ、初代 NBOX のエンジンがベースなので、メカニカルノイズがちょっと多いような気もしますね。でも7500回転ぐらいまでよく回るグッドなチューニングになります。高回転まで行くとドラマチックな音にはなるんですけれども、っていうほどテンションが上がるいい音ではないかな。とはいえね、気分は十分に盛り上げてくれます。個人的にはサウンドよりも背中に来るエンジンのトコトコ感っていうのが、ね、気持ちいいですね。エンジンを背負ってるみたいな感じです。音よりもこっちの方が気持ちいいですね。次は先ほど言ったかもしれませんけれども、曲がってる時のリアの安定感がすごいです。ブレーキ性能はね、ノーマルだとまあ普通なんですけれども、フロント荷重が少ない MR レイアウトなので、リアのトラクションがリアのグリップですね、これが維持されているのですごい楽しいです。すぐに後ろ足が踏ん張ってくれてるって感じですね。なんかね、もっとね、大型の車を運転してるんじゃないかなっていう錯覚しますね。いや、ミッドシップってこんな面白いんだね。自由自在ですね。フェラーリとかランボルギーニとかね、世の中のスーパーカーっていうのはもうミッドシップレイアウトがね、普通なんですけども、やっぱり理由があるんですね。で、ミッドシップレイアウト、MR はですね、とっても楽しいコーナリングが特徴ではあるんですが、リアが重い分、リアが滑り出した途端にですね、コントロールが大変になるという特徴があるんです。ほら、ランボルギーニとかの超高級車が街中でスピンして事故る動画とか見たことあるんじゃないでしょうか。ざまーと思う気持ちは抑えて、ああいうことです。で、その点この車はテールがスライドしてしまうようなパワーっていうのはそもそもないので、軽自動車ですからね、そもそもないので恐怖感とは無縁です。素人でも存分に MR の良さを引き出すことができる車と言えますね。そう、つまり楽しいだけなんです。ハンドリングとスポーティーさと引き換えに何を犠牲にしたんでしょうか。わかります。はい、そうです、利便性でございます。コラテラルダメージというやつですね。この取り外し型のホロ、不便極まりないです。休憩やレストランとか行った時に、いちいちルーフをね、手動で閉じる作業がめんどくさいですね、これ。開けっぱなしでもね、まあいいとは思うんですけれども、車上荒らしとかね、急な通り雨とか考えると、そうもいかないじゃないですか。まあ慣れちゃえばそうでもないのかもしれないけど、使ってみるとめんどくさいですね、これ。正直、今回の着脱タイプのこのホロは、おまけですね。断言できます。低重心化と剛性と、あとミッドシップレイアウト。これ考えたらね、屋根もいらないんですよ。でもつけないとね、屋根ないと販売できないので、だから仕方なくホロつけたって感じですね。
サランラップとかでもいいんじゃないですかこれ。この S660 は軽規格の範囲内 でその中で楽しさを極限まで追求したものと言えるんじゃないですか。まあ、でもこのね追求の仕方がねなんか挑戦的なんですよね。なんて言うんでしょう、あの皆さんのために頑張りましたではなくて、規格違反してないから反則じゃありません、いやいやいやこれ合法ですけど何かって感じですね。笑う。このチャンネルでは毎度おなじみ安全性能についても一応確認しておきましょう。ホンダセンシングと呼ばれる様々な安全機能、予防安全機能は非搭載ですが、シティブレーキアクティブシステムという前方衝突軽減機能は搭載されております。またエアバッグは運転席、助手席、サイドの4箇所。このサイズにしてサイドエアバッグが装備されているのは実に素晴らしいことでございます。日本の安全基準っていうのにルーフ強度という項目は存在しませんが、S660 ではルーフがなくても本田さんはあえてルーフ強度のテストを車内で行って安全性能を確保しております。そうなんですよ、設計者たちのこの笑顔が安全性の証明と言えるでしょう。安心して風を楽しんでください。はい、試乗終了です。お疲れした。最後に簡単にまとめますと、この本田 S660 何なのこれ、軽規格でこれはやりすぎです、尖らせすぎです。庶民の私が MR のこの世界観を味わうにはこの車か古い中古のポルシェぐらいじゃないと味わうことができないんじゃないでしょうか。ごちそうさまです。軽オープンカーということでダイハツのコペンと比べちゃう人も多いと思いますが、あの、ね、全く違います。あまりにもレーシーに全振りしている車です。こっちは音やエンジンフィール、剛性や空力、もうコペンもいい車なんですけども、私も大好きなんですけども、全然違うジャンル。コーヒーバリスタとサッカー選手を戦わせるようなものです。子育てと同じで他の子供と比べるのはナンセンスだということに気づかされました。最高の大人のおもちゃ、決して卑猥な意味ではありません。こんな楽しいセカンドカーないんじゃないでしょうか。大人のゴーカートという言葉がぴったりだと思います。なんというかね、バイクと普通車の間って感じかな。利便性はクソほどないですけれども、体全体でスポーツツーリングを感じてください。ファミリーカーではない。知ってた。出かけるとなるとなんだかんだ荷物はつきもの。しかしこの車にラゲッジスペースは悲しいぐらいにないです。ボンネット下はホロの専用収納ですし、ミッドシップなのでトランクキャリアをつけることもできません。まあ実質一人乗りといった感じですね。昔スポーツカーが好きで乗っていたけど最近はファミリーカーにしか乗ってないよという人に、やっぱりスポーツカーは楽しいなと思い出させてくれる、そんな車です。はい、今回はこんな感じでした。それでは全国のお父さんお母さん、今日も一日子育てお疲れ様でした。次回の動画でまたお会いいたしましょう。バイビー。